田中さんは日本で働いて3年になりました。仕事の経験が増えたので、仕事の質も改善しました。ある日、会社の売り上げが減少していることが分かりました。しかし、社長は新しい計画を始めたので、お客さんの数が増加しました。その計画は会社に大きな影響を与えました。田中さんは状況をよく見て、今の状況を変える必要があると判断しました。彼は毎日努力して新しいアイディアを考えました。チームとの関係も良かったので、みんなで問題の解決方法を話し合いました。まず十分な準備をして、いくつかの案の中から最もいいものを選択しました。その後、お客様にサービスを説明し、新しいシステムを利用してもらいました。そのおかげで会社は成功しました。もちろん途中で何度も失敗しましたが、その結果から多くのことを学びました。田中さんは成功にも失敗にも理由がある。大切なのは努力を続けることだと言いました。